秋元康さんが吉本46っていう、吉本に所属している、お笑い芸人さんや、NMB46 さんとか、結構いろんなジャンルの方が、オーディションを受けて、その中で46人を選んで結成されたというメンバーなんですよ。吉本46、メンバーをそれでは発表したいと思います。こちらです。メンバーというと、レインボーの池田直人さんや、プライスマイナスの岩橋さん、銀シャリのうなぎさんや、江原まさひろさん、ココリコさん、遠藤さん、大木静香さん、大の字の大地さんや、大型さん、パンサーの大型さんや、小川春菜さん、ジャングルポケットの、おたけさん、おばたのお兄さん、ハニャのカナダさん、川島さん、ぴょん、河本純一さんや、トレンディエンジェルの、斉藤さん、勝見さゆりのさゆりさん、極楽とんぼの山本さん、以上、ちょっとね、割愛させていただきますけど、こういったメンバーが、揃ってますね。個人的にはリューリアンレドリバーさんとか大好きです。はい、ということで、こんなに結構ね、もう過去にすごい売れてたメンバーとか、今はちょっと下火になっちゃったけど、前はすごい話題になってたというメンバーの方とかがすごく揃ってて、ものすごい話題になる、話題になりやすいことだなというふうに思いました。秋元康さんがすごいプロデュースした、アイドルさんたちっていうのもすごく売れてましたけど、やっぱりだんだん下火になってきて、時代とともに新しいことを考えて、このお笑い芸人を選ぶっていうところがすごいなと思って、私ももしプロデューサーだったらやるなと思う。もうちょっとアイドルももう飽きてきたよねっていう頃に、こう笑い芸人もすごいなと、人間として考えることの天才だなというふうに思いました。改めてすごいなというふうに思いました。これはやっぱりね、さすがだなと。でしかも斉藤さんっていう、トレンディエンジェルの斉藤さんとかっていう、こうシュールな人をセンターにするということで、なんかまた一つ話題になるし、見たいなっていう気持ちになってるし、なんかこれは本当に今時代の流れってものすごい早くて、流行ってすぐどんどん変わっていくし、クオリティは多分今昔に比べると下がってると思うんですよ。昔はこうミスチルだとかルグレイとかラルクとか、なかなかこうすごいクオリティ高い人ってばかりだったんですけど、今ってある意味誰でも YouTube 投稿できたりとか、そういう時代なので、活性化されるっていうのは素晴らしいことだなと思うので、頑張ってほしいなというふうに思いました。はい、ということで今回のお話とさせていただきました。